どうしました？寝つけないのですか？ああ、ちょっとな。眠くなるまで散歩をしていたんだ。申し訳ありません。無理に我々の事情に巻き込んでしまって。協力するって決めたのは俺だ。今後俺一人じゃ飯も宿もどうにもならないからな。そっちも遠慮なく頼ってくれよ。なら、そうさせてもらいますね。そうそう、不景気な顔してんのはアベラルド一人で十分だ。私を心配してくれているからなんです。悪く思わないであげてください。わかってるよ。いろいろ事情があったんだろ。気苦労も多そうだし、あんな顔になるのもわかる。聞かないのですか、そのいろいろを。ここは王国で、アベラルドはずっと帝国を警戒してた。そんな王国のお姫様がお忍びでザイヤの賢人探し。大筋は想像できる。お互い大変な道行きだ。せめて楽しく旅しようぜ、お姫さん。それなら一つお願いをしてもいいですか？なんだ？あんたとかお姫さんって呼ばないで、私のことは名前で呼んでください。またアベラルドが怒りそうなことを。お忍びの旅ですから、その方が私楽しい旅ができます。いいですね、レイ。了解。話したら少し気が楽になりました。戻って眠ろうと思います。レイも早く休んでくださいね。ああ、おやすみ、レティシア。はい、おやすみなさい、レイ。さてと、宿に戻るか。そういや、武器このまま使っていいのか？ええ、差し上げます。村にもお店がありますから、明日見てみましょう。そうだな、準備は万端にしないとな。ようやく眠れそうだ。宿に戻るか。邪魔するぜ。久しぶりに手足伸ばして寝られる。足取り教えてやろう。お、今日から改めてよろしく頼むぜ、レティシア、アベラルド。おはようございます、レイ。今日はどこに行くんだったっけか。ここからさらに南にディベルという鉱山街がある。まずはそこだ。そうか、久しぶりにまともなベッドで寝たから頭がまだ目覚めきってない。寝ぼけてモンスターにやられても助けんぞ。俺と勝負がしたいんだね。後悔しても知らない。
二人とも出発しましょう。ディベルの町はここから遠いのか？ああ、この先のディベル地方は広大だからな。旅慣れた者でもちょっとした距離だ。歩く以外の移動手段はないのか？私たちにはデュマちゃんがいるじゃないですか。さあ、南へ。とりあえずディベル地方へ向かいましょう。ここからは南の方角ですね。了解。はあ、まだ眠い。前方に光線反応を起こす。活動停止。どうだ？ピッ。光線反応。活動停止。ピッ。対象を発見。敵の行動が読め。警戒態勢を5。警告。エネルギー残量不足。毒素を除去せ。アサリ、出力。
国エネルギー残量不足。出力低下。こっちだ。よし。死ぬわけにはいかん。ラッキー。よい。もう剣の扱いに慣れてきたようですね。最初はぎこちなさがあるように感じましたが。そうか、自分ではあんまり違いが分かんないけどな。この調子でよろしくお願いします。頼りにしていますね。ま、やれる範囲でな。対象を発見。ラッキー。
ムアップデート。消滅を確認。小型生体反応を検知。先に言っておくぞ、このまま南へ向かえ。なんで俺が方角を聞くって分かったんだよ。貴様の顔に書いてあるから言っただけだ。何者かがいるぞ。遅れを取るなよ。入らせる。見えたか。貴様の負けだ。怪我はないか。ラッキー。もしかしてこの先がディベル地方か。総員戦闘準備。構成反応活動停止。対象を発見。前方に敵がいるわ。冷静なあの個体の視界を運動する。敵は構成反応活動停止。いけるぞ。そこで Lucky。 よっ
遅れを取るなよ。対象を発見。我々に勝負。待ってろよみんな。見てた。よっそ。なし。ラッキー、ラッキー、ようやくリベル地方に着いたようです。結構時間かかったわね。まあ無理せず進もうぜ。リベルの町は南東方向へ行く。まずはまっすぐ南へ向かいましょう。やっ、構成反応、活動停止。よし、終わったな。足元にお気をつけください。これぐらい大丈夫よ。まったく心配性ね。姫は目を離すとすぐ無茶をしますので、私が注意していないと。アベラルド、子供扱いはやめて。前方に構成反応を受け。対象を発見。ラッキー。総員、戦闘準備。構成反応、活動停止。腕が、腕が、どうだ。腕が、激しい。さすがの強さに。
よい。